違いは3つだけ。自由、決める量、価格の揺れ。森先生、縦売り、注文、セミオーダーって結局何が違うんですか？違いは3つだけ。1つ自由、2つ目決める量、3つ目価格の揺れ。自由度は縦売り0、セミオーダー3、注文住宅は10。決める量は縦売りほぼ0、注文住宅はほぼ全部。価格の揺れは縦売りが最も安定してて、注文が一番上。ただし自由イコール正解じゃありません。注文住宅は自由すぎて迷う。縦売りは合理的。そして一番後悔が少ないのがセミオーダー。セミオーダーは選べる量が最適なんです。自由にワクワクしつつ、縦売りみたいに生活動線が破綻しない、判断疲れのない家づくりができるのがポイントです。つまり自分に合うのがどれかわからない人ほどそれぞれの特徴を知るべきってことですか？そう、DM をくれたらどれがあなたに合うのかアドバイスしますので、ぜひ DM ください。